どうもバカルテットのアツとマロです。いや、いい天気だ。快晴ってやつ。ここまで晴れてるとさ、くしゃみでそんなんだ。くしゃみがね、晴れてると、太陽。皆さん知ってます？太陽を見るとね、くしゃみ出る人もいるんですよ。実際前はじめ社長さんが、ね、その太陽を見て何回連続くしゃみが出るかみたいな企画を、ね、撮ってたんです。あの人も太陽を見るとくしゃみ出るらしいんですよ。実は俺もくしゃみ出るんだ。俺はね、この太陽を見るとくしゃみが出るっていうね、人がいるってことを世の中に知らせたいの。俺が挑戦する。あ、その何回出るか。ということで作れたらいい。挑戦していきたいと思います。それではくしゃみチャレンジということで結構ね、残弾式なの。残弾数があるのね。くしゃみするとエネルギーが減ってっちゃうんだよ。レディーゴー。あ、ほら出た、出たでしょ。出たでしょ。出たね。確かにね。2発目今調整中ですが、ちょっとやばいな、出ないぞ。ちょっと想定が違う、冬の太陽って弱いの。そんな持論があるのね。結構変わる。夏だと結構来るんだよ。あー、まぶい。ちょっとどういうことですか？太陽を見るとくしゃみが出て、それをね連続でやって世界に発信したいとか言ってたけどね、大口叩いてたけど1回しか出てないよ。冬のね、太陽はちょっとね、パワーが足りないんだよね。出力がそれがよくわかんないんだよ。足りないんだよ。ボルトが足りないの。ボルトが全然出なかったよ。1回は出たし、連続って言ってたから。いや、ちょっとね、やっぱ冬の太陽はちょっと弱いんだよ。パワーが足りない。さっきから冬の太陽がね弱い言ってるけど、さっき自分でコンディション最高って言ってたじゃんねえ。なんかちょうど鼻水が出て「今日コンディション最高なんだよ」って。何が最高だよ。何が冬の太陽が弱いだよ。太陽を見ればね、くしゃみが出るの分かったけど、出る人いるんですよ。はじめ社長さんがやってるのにね。いつの日かセカンドチャンネルで5回連続で上がる。だね。なんでもないです。それではまた明日も会いましょう。それのね、その閉じて肩持って走るとちょっとやり投げの選手っぽい気持ちになるんで。実は俺もくしゃみ出るんだ。俺はね、この太陽を見るとくしゃみが出るっていうね、人がいるってことを世の中に知らせたいの。俺が挑戦する。あ、その何回出るか。ということで作れたらいい。挑戦していきたいと思います。それではくしゃみチャレンジということで結構ね、残弾式なの。残弾数があるのね。くしゃみするとエネルギーが減ってっちゃうんだよ。レディーどうもバカルテットのアツとマロです。いや、いい天気だ。快晴ってやつ。ここまで晴れてるとさ、くしゃみでそんなんだ。くしゃみがね、晴れてると、太陽。皆さん知ってます？太陽を見るとね、くしゃみ出る人もいるんですよ。実際前はじめ社長さんが、ね、その太陽を見て何回連続くしゃみが出るかみたいな企画を、ね、撮ってたんです。あの人も太陽を見るとくしゃみ出るらしいんですよ。ゴー。あ、ほら出た、出たでしょ。出たでしょ。出たね。確かにね。2発目今調整中ですが、ちょっとやばいな、出ないぞ。ちょっと想定が違う、冬の太陽って弱いの。そんな持論があるのね。結構変わる。夏だと結構来るんだよ。あー、まぶい。ちょっとどういうことですか？太陽を見るとくしゃみが出て、それをね連続でやって世界に発信したいとか言ってたけどね、大口叩いてたけど1回しか出てないよ。冬のね、太陽はちょっとね、パワーが足りないんだよね。出力がそれがよくわかんないんだよ。足りないんだよ。ボルトが足りないの。ボルトが
全然出なかった。1回は出たじ連続って言ってたから。ゃん。いやちょっとねやっぱ冬の太陽はちょっと弱いんだよ。パワーが足りない。さっきから冬の太陽がね弱い言ってるけど、さっき自分でコンディション最高って言ってたじゃんねえ。なんかちょうど鼻水が出て、今日コンディション最高なんだよって。何が最高だよ。